しいからさ、あったまったせいかめちゃくちゃ寒くない？ちょっとかな。あれ、火消えちゃったかな。やっぱそっちでお湯沸かそうかな。お湯消えちゃったこの間手でこうやってたもん。よいしょ。これからホットウイスキー